はい、行きましょう。続いては私朝倉桃もがの2番目に丸々を当ててもらいたいと思います。お題はこちら。私の2番目に好きな食べ物。あなんか微妙。でも私もね、実際自分もよく分かってないの。そんなこと。答えは準備してくださいよ。で、なんかそのやっぱり食べ物っていっぱいあって食べるのがすごく大好きだから、うん、実際自分でも2番目って言われたら分かんないけど、今この置かれてる状況で今2番目に食べたいものを、今の2番目変動する2番目。まあ、でも今日1番目は一応確認しとくけど、うどんで大丈夫。あ、うん、大丈夫。あ、そう、1番目はうどんで、でなんか、まあ、ヒント、これは結構難しいからさ、こう広いから食べ物って、うん、まあ、そうだよね。そのヒントを出すとすると、うん、私たちはトライセール。はい、えちょっと待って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 、大丈夫大丈夫。トライセールで、まあ、今後のこととか今まで最近話したこととか思い出せばすぐ分かると思う。はい、じゃあ書くよ。嘘でしょ、分かんないよ。わかんないよ。待ってね。でもね、麺類じゃないと思う。麺類はだってもちさんはうどんは好きだけど、うんうん、他の麺類は食べるけど好き大好きではなかったはず。3人でもちなみに食べに行ったことあるし、うんうんうん、そばとかはよく食べてるのかな。そばはよく食べてる。あ、いや、わかんないわかんない。ちょっと今適当だった。かなだよね。かなだよね。私はなんちゃんも好き。なんちゃんも好き。で、ソラは食べるかなって感じ。うん、多分みんなよく食べると思うけどな。あ、でも最近の会話を聞けば、で、私たちはトライセール。それ考えれば大丈夫。そこが一番わかんないんだよな。私たちはトライセール。トライセール。うん、トライセールだけど。これから何をしていくか。何をしていくか。トライ、挑戦。ちょっと待って、わかんないよ、もう。もうやだ。でも私大好きだから。私大好き。私は大好き。みんな大好き。みんな大好き。みんな大好きなのいくらでもあるもん。トライセール何でも好きじゃん。ご飯何でも好き。どうしよう。なんか言うことあるっけ。なんかいい。なんかじゃん。なんかない。もういいとこや。あ、じゃあ和洋中で。あれ何なんだ。あ、和だ。和うん、和か。うん。じゃあこれか。でもそらよく食べてるイメージないけど、これかな。はい、じゃあいいですか。いいですか。ちょ、わかんない。はいはいはい。いやでもね、うん、結構ヒント出したと思うんだけどな。もう一回なんかヒント出すことあるっけ。はい、かけた。あー、オッケーオッケー、いいよ。大丈夫ですか。かけました。じゃあ、終了です。はい、ではせーのでパネルを出してください。せーの、じゃん。寿司。しゃぶしゃぶ。しゃぶしゃぶ。あれ、なんか反応が。あー。あれ？もうこの反応。和食だよね。正解、じゃあ、出してもいいですか？はい、お願いします。正解は、牛タン。知らんし。なんでこれ？やって、いやいや、ヒント出したでしょ。トライセールは今週末に仙台にツアーを回らせていただきまして、だからそこでね、牛タン食べようってずっと言ってたじゃん。最近言ってたけど、言ってたさっき。だから私はずっと1週間前から牛タン気分なの、もう。あー、そっか。じゃあ2番目に、普段から2番目に好きなわけ、牛タン。好きな牛タン。違う、普段から2番目には好きなの、牛タンは。うどんの次に好き、牛タン。普段は違うかも。今はやっぱ1週間前だから体を調整してってるの、その今だけ。アスリートみたい。食のアスリートじゃん。調整中なんだね。そっか、難しかった。そっか、1週間前ね。確かにお寿司っていう手もあったよね。お寿司は確かに考えつきそうだし。でも3人食べに行ったことは多分ないと思う。いや、寿司に行ったことある。3人ではなかったか。スタッフさんとかと一緒に行ったことあるか。3人で寿司。何の話？お寿司？寿司。あるあるよね。あるある。でも空があんまり食べてるイメージがないから。確かに難しかったな。難しいわ。ってことはこれ、あれ、あ、読めない。